皆さんお疲れ様です。 SJ です。本日もよろしくお願いします。これを聞いてくれた方はまずはチャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。昨日、WBC のランキングが更新されました。そこで今注目の那須川天心選手が、WBC バンタム級3位に上がりましたね。これで那須川天心選手は WBA で2位、WBC で3位となりましたね。そして WBO では10位に入っております。そして天心選手はこっから3団体でランキングに、まあ、上位に入っているんですが、どこを狙うのか。 WBA は井上拓真選手、WBC は中谷潤人選手、 WBO は、武井良樹選手ですね。いや、これどこを狙っていくのか。そして那須川天心選手の次戦は誰になるのか。はい。まず那須川天心選手は、次戦は地域タイトルを取りに行くと思うんですよ。地域タイトルは WBO アジアパシフィック、もしくは OPBF 東洋太平洋ですね。自分の予想だと、那須川天心選手の次戦は、まあ、前々から、まあ、噂がある OPBF タイトルマッチだと思うんですよ。OPBF 王者は栗原啓太選手ですよね。この栗原啓太選手に、挑戦をするのではないかなと思うんですよね。まあ、一度ね、定見ジムが、まあ、栗原啓太選手に話を持ちかけていたんですよね、過去には。なので、ここで決まるのではないかなとは思いますね。那須川天心選手といえば、プロデビュー前、与那覇勇気戦の前に、アメリカのラスベガス合宿で、アンジェロ・レオとスパーリング経験があるんですよね。そのスパーリングというのが確かアマプラの方で、まあ、一部を公開されていたんですよ。その公開されていた、まあ、少しの間なんですけど、その部分では、アンジェロ・レオにやや打ち勝っていましたよね。いや、今思えばこれすごいことですよね。まあ、ベナドを圧倒して倒したアンジェロ・レオ相手にプロデビュー前で、まあ、スパーリングをして優位に進めていた。天心選手はもうこれ、もう正解取ると思います。自分は確実に。個人的に見たいのが、WBO チャンピオンの武井良樹選手との試合が見たいですよね。キックボクシング出身の二人、キックボクシング時代は二人とも無敗ですからね。これはドリームマッチにもできますよね。今ボクシング界で井上尚弥選手以外だと、まあ、かなり集客が厳しい。そこでね、こういうドリームマッチを組むべきですよね、ボクシングも。まあ、ライジンがこれだけ今日本で今正直流行っていますよね。ライジンというのが。なので、ボクシング界もね、この辺もね、力入れてほしいと思います。せっかく、那須川天心とか、武井良樹というね、存在がいるのでね、もうしっかりやり方次第ではね、かなり盛り上げられるんですよね。まずは、天心選手の、次戦に注目ですね。そして、昨日発表された、先日そのアンジェロ・レオに、まあ、KO 負けして、まあ、王座を奪われた、ベナドことルイス・アルベルト・ロペス選手なんですけど、軽度の脳出血ということで、これはもう引退ではないでしょうか。いやもうこれはね、休んだ方がいいと思うんですけど、そのね、容体というのが、まあ、大体わかりましたね。まあ、意識は普通に、はっきりしている。普通に生活をしている。そして SNS もいじっている。まあ普通に生活をしていて、まあ今後だから障害が残るとかそういうのはわからないんですが、今普通に過ごしているということですね。そしてこれは自身のインスタグラムのストーリーに上げているんですけど、運転をしているシーンが流れてるんです。これが、いつのものかはわからないんですけど、これを昨日上げておりましたね。この運転をしているところを。なので少し安心しましたね。ただ本人は
またボクシング復帰を目指しているということですね。これはね、はっきり言って怖いですよね。いや、自分がトレーナーだとしたらね、もう、絶対にやらせたくはないですよね。まあ、ボクシングというのはね、一人でできるものではないんですよね。トレーナーやね、まあ、日本では会長、あと練習仲間がいてからこそ、成り立つものなんですよ。まあ、ここはね、清く引退してほしいところですよね。完治をね、目指してほしいと思います。健闘を祈りましょう。そして本日、最後のニュースなんですけど、昨日ですね、亀田智樹、ドラミニ、現在の心境、あと相手に対してのコメントが出ましたね。これやっぱりアベマ TV はね、こういうことするんで面白いですよね。そこで、亀田智樹選手はドラミニに対して、次は、必ず、ドラミニの心を折ると発言しました。本当に前回の俺とは違うと、また改めて断言しておりましたね。まあ、前回の俺をもしドラミニが強いと思っているなら、それはまあ大きな間違いだと。まあ、今回は前に出る。ドラミニの心を折る。いや、ここはね、なんか、これだけ言うのならば、期待してもいいのではないでしょうか。おそらくドラミニは前回とあまり変わらない戦いをすると思うんですよね。前に出る亀田智樹選手、どんな戦いをするのか楽しみですよね。そしてドラミニの方は智樹選手を何とも思っていない普通の選手。これまで私と戦ってきた、まあ普通の一人の選手にしか思わない。今回も普通に勝つだろうと言っております。なんとかドラミニはね、もう何も乱さない。冷静さを感じましたね。まあドラミニはね、本当にこの無理に前に出て倒しに行かね、ここが強みなのではないでしょうか。ディフェンス重視でポイントを取りに行く戦いをする。この性格を見てもそういうのが伝わってきますよね。まあ、ボクシングにおいてね、食らわないというのはね、やはり一番上まで行くんですよね。まあ、このドラミニはね、この強さと怖さよりもね、この冷静さというのがね、強みになっているのかとは思います。なので、トモキ選手はね、その冷静なドラミニをどう崩すのか、ここは楽しみですよね。まあ、シロさんに代わって、本当に変わったのか、はい。これは見物ですね。いや、もう今週の土曜日です。勝った方がアンジェロ・レオとの世界戦ですよね。トモキ選手は最大のチャンスですよ。もうこれ以上のチャンスはないですよね。そして昨日 WBC のランキングが更新されたということで、現在のフェザー級戦線を見てみましょう。ロベイシー・ラミレスが WBC と WBO で1位に来ておりますね。ロベシー・ラミレスは次戦はラファエル・エスピノサとのリマッチと、まあこれもう決まりですかね。ラファエル・エスピノサとロベシー・ラミレスリマッチ。いや、これはね、もうラミレスは絶対に勝たなくてはいけない試合ですよね。もうこれラミレスここで勝てなかったら引退ではないでしょうか。ちょっともう先が見えないですよね。そして WBA のニックボールは、次戦がロニー・リオスと戦うということですね。これもちょっとわかんないですよね。今のこのフェザー級を見ていると、ロニー・リオスがニックボールを倒すというのも全然あり得ると思うんですよ。もうそれだけ今フェザー級は、まあ、上位ランカーは、まあ、今のチャンピオンと比べてそこまで差がないのかなとは思いますね。そしてアンジェロ・レオも次の、だから、まあ、ドラミニとトモキ選手に負ける可能性だってありますよね。もうこれ今なんかフェザー級は絶対王者というのがいないですよね。これだから井上尚弥選手がフェザー級に行く頃にはまたどうなっているのか、もう結構今とはもうガラッと変わっている可能性だってありますよね。それだけ今絶対的に強いチャンピオンというのがいません。だからあとは、だからこのフェザー級では WBC が、まあレイ・バルガスとかフィゲロアがいますよね。このあたりが絶対チャンピオンになるのか。
あとはブルース・キャリントンなんかもいますからね。あとはフルトン。このあたりもどうなるのか。そしてルイス・ネリーがどうなるのか。はい、ここも注目していきたいところですよね。はい、ということで、もう今フェザー級は本当に面白いことになっていますよね。はい、こっからどうなっていくのか注目ですね。はい、それでは本日はここまでとなります。これを聞いて良いと思ってくれた方は、チャンネル登録、あと X と Instagram、フォロー、ぜひよろしくお願いします。それでは以上です。ありがとうございました。